言わせてください。最高でした。でもまだ今日は夢だからね。本番は明日だよ。そういえば世良君っていつから乙葉君じゃなくて伊之助君って呼んでるの？俺すごい誇らしい気分になった。いつになったらみくり君って呼んでくれるのかなって。何かあったの？もう何があったんだ？燃えろ！明日の伊予の舞台が成功しますように。裏見て本日はご来場いただき誠にありがとうございました。いらっしゃいませ。あ、4人とあとカメラいいですか？確認してきますね。はい。疲れた。2時間は長い。入れるといいね。うん。問題ありませんのでどうぞ。はーい。ゆなちゃんたち、おいでおいで。はい。はーい。ねえ、はやくん、みくりさん、みとさん。何？うずうずしてるね。言っていいですか？ダメだって言っても、言うでしょ。うん、言わせてください。最高でした！かっこよさ無限大でした！それ何回目？ゆなちゃん、イオのゲネが終わってからずっと同じこと言ってるよね。だってですよ、みくりさん、聞いてください。我らがイオスケ先輩、元いアイドル乙葉イオスケ君。そう、今はあえて先輩ではなくイオスケ君と呼ばせていただこう。彼の輝きは一味違ったわけですよ。他の俳優さんたちももちろん素晴らしい。だけど伊之助くんの輝きったるや、何者にも代え難いまばゆいダイヤのごとき。うるさい。あ、はい。まあでもだからですね、まとめると押せるってことです。推し編はちょっとやきもち焼いちゃうけど、伊奈ちゃんの気持ちはわかるよ。すっごいかっこよかったよね。みくりもキャーってなっちゃった。うん、洋介くん、すごくいい演技だったよね。俺すごい誇らしい気分になった。ん？ねえ、そういえば世良くんっていつから乙葉くんじゃなくて伊之助くんって呼んでるの？え？あ、それはダメですよ、ミットさん。そういうのは口に出さず心の中で。何かあったの？お、何があったんだ？燃えろって考察するのが正しい楽しみ方なんです。別に燃えないんだけど。特に何もない、何もないんだけど、ただそのなんていうか。実はそれ、みくりも気になってたんだよね。え？みくりのこと桃竹さんって呼ぶでしょ。いつになったらみくりくんって呼んでくれるのかなって。みくり、まだ好感度が足らないのかな。しょんぼり。違うよ、そうじゃなくて、タイミングなかったから。だから。冗談だよ。アーヤのタイミングでいいから、そのうちみくりのこともみくりくんって呼んでね。はあ、うん、そうするね。何今の？余韻です。ああ、舞台の話に戻るの。もう今日はまぶたの裏の伊之助先輩とマヨネーズがあれば元気に生きていけそう。マヨネーズは必要なんだね。うん。ああ、俺ドルオタでよかった。でもまだ今日はゲネだからね。本番は明日だよ。うん。あ、そっか。今日は関係者だけだったんだよね。うん。
あでも絶対陽介先輩なら大丈夫、きっとお客さんの前でもかっこよく決めてくれるはずだね。ファンの人も増えちゃいそうだね。みんなイオに釘付けになっちゃうはずだね。でも負けてらんないなって思うね。俺ももっともっと頑張んないと。あ、ユナタ君もそう思うんだ。え、うん、思うよ、思う。そっか、よかった、俺だけじゃなかったんだ。陽介先輩のことすっごい尊敬してるし、めっちゃかっこいいって思ってるけど、でもやっぱり俺もアイドルとしてキラキラしたいから、だからこう、そう、憧れ、うん、俺みんなに憧れてるんだよね。わかる、俺もみんなすごいなって思ってて、もちろんユナタ君のことも。え、俺も？うん、だからみんなのことすごく憧れてて負けてられないなって思う。なんだか嬉しいな、二人とも成長したんだなって。ミクリも負けてられないな、頑張ろうね。キョキョマウィークアザース。セラ君、耳栓ある？え、ないかも。後で席変わって。うん、でもきっとこうやってだんだんピンでの仕事もそれぞれ増えていくんだろうな。アーヤも演技とかできそうだったもんね。え、どうかな、してみたいなとは思うけど。あ、俺ね、バラエティとか出てみたい。ユナちゃん似合いそう。ミトさんは音楽番組がいいかな、やっぱり。別に僕はいい。でも今までよりたくさんの人に歌を聴いてもらえるよ。それは、まあそれなら。はあ、いい、それぞれが頑張ってキラキラしてる未来。でもファイオーとしての活動が減ったら寂しいかも。あ、それはそうだね。しゅん、え、減らないよ。え、減らないでしょ。だって笑い合えるメンバーがいるのって何より最高だし、ピンもあるけどグループも頑張れ、これが一番、すばら。うん、そうだよね、ユナちゃんいいこと言うな。うん。大人になっても仲良くできるといいな。もちずっと仲良し。でもとりあえず今は明日のイオの舞台が成功しますようにだね。成功しろ成功しろ成功しろ。念仏っていうかお腹空いたんだけど。まだ注文してなかったね。うわ、本当だ。お願いします。